今からちょっと大会用というか、大会用の感じで飛び込みの逆突きのスピードをどうやって上げていくか。スピードっていうのは単なるその肉体的な物理的なスピードじゃなくて、やっぱりその無駄をどんどん省いていくっていう練習をしているので、それをちょっとやってみたいと思います。普通の人がやる逆突きなんですが、すり足の逆突きで、こう入っていってこう突くっていうんですが、ちょっと彼にも2、3回やってもらいましょう。レギュラーこれでも十分に速いんですけど、見ていただいたら分かるように3つあります。1つはこの1で、次に2で、次にこの3って、この3つに分かれちゃってるので、ちょっと受ける側としてはやっぱりこうポンポンポンっていう感じが受けられるので、来てる最中にやっぱりパンパンと入れるんですよね。そうじゃなくて、まず第一段階として、この前足にゆっくり乗ってあげる、こう乗ってあげるんです。やっぱりこう、こう入ってしまうとやっぱり分かっちゃうので、こう相手をこう回すというためにこう入るんです。その時に左足の前足に乗って後ろをこう上げられるぐらいまで重心を上げてあげます。でその時にこっちに重心がなくなったら、もうここの股関節、よく後屈立ちでこうポンポンやりますけど、この引っ張る股関節で引っ張るやり方を使って、まずここから乗った瞬間にこうフッでこうつきます、ね、でこれをやると、3つあったのが、2つというか2つぐらいになるんです。つまり今までだったのはこういう感じのつきだったのが、もっとスムーズにこう入れるようになります。それでも、でも遅いんですね、やっぱりまだ。ですから、やっぱりそれでもここまでは入ってても、まだ1、2っていうのが2個残ってます。ですから、今度は、練習的にはこう、1、2ですけど、気持ち的には次は、引っ張ったら出す。後ろ足が着地するもう前に出してあげる感じで、ついてあげると、こんな感じになります。こんな感じになりますね。で一応これが、2つになりました。2つが今度は、ラストはここはもうスムーズになったんですが、今度はこれが遅れてポン。だから大げさにすると、せっかくこれがちゃんと体が入って指ができてるのに、こういう感じになっちゃうんですね。ですから、なんでこれが起こるかっていうと、前足のとこの手を連動させちゃってるので、位置でこれがついて初めてこの手を出すっていう風になってるんですね。これがちょっと遅いので、今度は発想を逆転させて、後ろ足と逆突きを連携させてます。つまりどっちかっていうと、もう動くと同時にこういうような感じですね、フィーリングが入ってる。そうするとこっちの後ろにこっちが入るんで、乗った瞬間に入ることになるんですね。そしたら前のこっちの後ろに乗せると、こうちょっと遅いわけです。こっちから乗せてると、やはりこう入っていけるスピードがちょっと速くなるんですね。こっちと連動して、こう引っ張ると、こっちの手も出るようにすると乗ります。で、このまま出していくと、ちょっと早めに入ることができます。